つけんださはいはい、どうも多分久々のキャスっすよねいつぶりか、もう多分ね1ヶ月近く多分やってないんじゃないかな。1ヶ月か3週間ぐらい多分やってないと思う。どうも派遣者 YouTuber 東北の市の代表 RYUMA リュウマです。よろしくというわけで、今週もねとりあえず仕事が終わりましたけども、なんかね疲れすぎてやばいね。もう相変わらずねもう武将髭ですよ。てか最近もうね最近仕事が疲れすぎてなんつうのかな、なんか疲れがね取れないんですよいまいち。そう疲れ取れないからもうなんかそうもうヒゲもやばいし、もうなんかなんかしばらくねツイートもしなかったし配信もしなかったのよ、とりあえず。いやだからね本当にいや本当ツイートまでさっき久々にしたのよ本当に。いやもうマジでなんか最近疲れがねやばいんですよ本当に。しかも今日仕事行く前にさ歯医者行ってさ、なんか奥もなんか前言ったっつうか多分言ったのかわかんないけどさ、1ヶ月前ぐらいかなんかじゃがりこを食べたんですよ。そしたら上の真ん中ぐらいかな、上の歯の真ん中っつうかさ、こっち側っつうか左側でいいのかな、なんか左側の上の歯のちょっとなんかねガム噛んでじゃがりこを食ったらどっちだか忘れたけど、じゃがりこ食べて確かね歯かけたんだよ。そう蒸しパンになってる歯かけて、でそっからちょくちょく歯医者行くのもねもう多分10年以上ぶりで、多分もう本当に最後に行ったのはさ多分中学生ぐらいの時だと思うんですよマジで。もうちょっと音量下げた。いやもうだから本当にねやばいんですよ本当に。虫歯別に虫歯はいいんだけど、一応次っつうか再来週夜勤の時だね。夜勤入りの時だね。確か夜勤入りの月曜確か次の歯医者の予約したから、歯医者は別にいいんだけどさ、なんか仕事がね今週さ、しかもなんかね先週はそうでもないんだけど、もう今週の仕事が一番嫌だったもん。なんかもう今週さ、まず月曜から水曜までもう3日間さ半自動のやつやってたのよ。もうあれがもうしかもなんか不良も多いしさ、あれは疲れるわ。半自動疲れるってから楽なんだけど、いや思ったよりね結構手こずってさ、だいたいさ3箱できればいいのよ。だいたい1区分3箱できれば全然いい方なんだけど、その 3箱をなんつうんだろうな、他の番隊でね3箱できなかったのがあって、それで結局なんだ3日ぐらいになっちゃったんですよ結局。いやで最後の3日目もさ差し替え用のやつもだから結構見た目なんかこう結構綺麗なやつじゃないとダメって言われたから、
まあそれやるのにもこまめに清掃しないといけないし、だから整形者毎回呼ぶっていうのもなと思って、だいたい30分か30分とか1時間、もうほぼ1時間に1回ぐらいだっただけど、清掃、金型の清掃してもらってんだけど、もうさ自分なんだろうな、もうたまにもう自分でやってたのよ。なんか自分でやった方がなんか結構いい料品も取れたんで、そうまあただやっぱりその金型はもちろんその傷つけてはダメだから、もう本当に応急処置程度ぐらいでさ、うまく清掃して、いやーでもね疲れるわあれ本当に。なんかそういや動かない分すげえ楽っちゃ楽なんだけどさ、でもあれを3日間やるっていうのがもうまず今週それでまず疲れたでしょ本当に。でしかもそれもさ3日目もさ12時半ぴったりに終わったのよ。マジかよと思ってさ。で昨日っつうか、木曜ね、木曜もさ結局そのなんだその自分やってるやつで12時半にまたこれもちょうど上がってさ、別にそれはさ次のやつはその来週月曜日に動くから、別にそれは別に顕微鏡の準備とかも、どうせその後夜勤がどうせ暇だから、やるだろうと思って、今日もちらってさそのその場所、13号機の場所なんだけど、そこももうなんか顕微鏡を作ってあったから、それは、いいやと思って、さすがに本当夜勤、今週の夜勤とかさもう後半めちゃくちゃ暇だったと思うよ。今日も暇だよ。なんかね、なんか知らんけど僕らの時だけ忙しいんだよね。なんかそうだから先週の夜勤もさ本当に金曜以外は全部忙しかった本当に。今週も今週でさ半ばもやっぱ忙しかったっつうか、ちょっとねその俺と組んでる僕と同じ班の派遣のその検査の男の人いるんだけど、なんかちょっと体調を崩しちゃって、一応こう薬飲んでなんとか仕事はできる状態なんだけども、こうなんだろうな、頭痛がなんか頭痛いとか言ってたのかな、だからその分こうね、僕がそのフォローできるとかフォローしないと、だから最初の1曲つがさ15分休憩の時とかね、箱をね使う分のコンテナ持ってきたりとかしたり、いやーでも本当にねマジで今週は疲れた。なんか昨日もさなんかその集計が合わないっていうか、最初の3箱目で数えた時になんか本来であればサンプル1で不良出るはずなのになんか数がぴったりだったからと思って、俺サンプルでも持ってったよなと思って、で結局一応再建したんですよ、その自分3箱までやったやつ、でもそれも別に数は合ってたから、なんだろうなと思ったら、いろいろその他のその検査の人にも聞いたら、やっぱりその日勤の集計がねやっぱりその新人の人だったんだけど、いわゆるステショットいらないやつの不良のステショットが、6になってたのよ。であとサンプルに、だから多分そのステショット6っていうのがそのゲートマーク変える日付、ゲートマークっていうかその日付なんだけど、日付変える時が本来では 4ショット捨てるのがそれ6になってたから、多分おそらくだけどそれ多分なんで2ショットあれかっていうと、多分それがいわゆる僕が見てるその中盤の
そのサンプル本来ではそのサンプルにがそうなんだけど、そっちに回る仲間に回るはずなんだけど、でもそれなんで回んなかったっていうと、多分ねそのベルトコンベヤーをこう製品が降りてくるそのベルトコンベヤーの分を多分引いてなかったのかなと思う。そうすれば辻褄が合うんですよ。だから多分ねそのベルトコンベヤーのやつを多分引いてなかったのかなと思うんですよ。でそうすれば集計とかそういうのは全部合うし、いやだから多分そうだと思うんですよね。だからしかも今日その4人やってその新人の人休みだったしね、でもねちょくちょく休んでる時があるから、まあもしかしたらねそのまま来ないで辞めるっていう可能性もなんかなくはないね、本当に。でとりあえずそんな感じかな。いや眠くなってきためちゃくちゃ疲れたよ本当に。でで今日も今日でさ、マジ眠い。今日も今日でさ、なんか今日てっきり普通にやるのかなと思ったらさ、なんかゲートカットって言われたからさ、なんかほんとニッパー使ってさちょくちょく切ってましたよ。今日普通にやるのかなと思ったんだけど、でもその休憩交代とかは普通に入ったりとかしてさ、あとはなんか物持ってくるのもちょこっと持ってきたりとか、でもいろいろ物を今日コンテナとかほとんど持ってきたからさ、来週さそのうちらの班が日勤だから、その日勤で使う分のものもさコンテナもその他の検査員の人が持ってきてくれたから、来週の月曜はちょっと苦労しなくて済むかなって思うんだけど、眠い。いやだからどうなんだろう。でもな普通にちょっと眠すぎる。でも普通にさどうなんだろうな、なんて言えばいいんだろう。眠い。助けて、ちょっと眠すぎる。いやーマジでさ本当にね、なんだろう、いやマジで眠くなってきた頭回んねえよ、もう眠すぎて。眠い。今日の仕事さ、ゲートカットも普通にやったんだけどさ、全然進まなかったっていうのもあんだよな。マジで。もうでもいや眠い。いやーマジで本当に来週仕事やりたくねえな。今日でさ、普通になんだろうな、ゲートカットして、あとは物持って月曜のやつも使うさ、コンテナの箱を持ってきたしさ、いやでも先週も疲れた。てかあと今日さ、普通になんだっけ普通にさ
だから眠くてさ、ちょっと眠気がやばいんだけど、ちょっと一回寝てっかなマジで。いや眠いもうマジで眠いんだけど本当に。眠い。いやーマジで疲れた。今日ゲートカット以外でもさ、検品表を入れる、白いケースみたいなんだけど、それの貼り方もやってたしさ、そのニパレ分。どっちみち今日さ、22個入りのやつ一番早いやつなんだけど、あれでほとんど使っちゃうからさ、その黄色の緑の箱なんだけどさ、いやーマジで疲れた。眠いです。眠い。1時44分。いやマジで眠いんだけど本当に。やべえ眠すぎる。ちょっと寝るわちょっと寝るわマジで。眠すぎるから寝るわ。眠すぎ。眠くて頭回んねえわ本当に。いやマジで一回ちょっと寝るか。いやマジで眠すぎるんだよ本当。マジで眠いわ本当に。ちょっと一回寝るか。ちょっと一回横になっていいひげがやばいよ。あともうさ、あと今日のもうなんか昨日も今日も本当になんかいろいろ気にしすぎてさ、なんか集中が途切れるというかさ、今日の仕事普通にゲートカット以外だと休憩交代でこう回った時かな。なんかね、その昼休憩の時か。昼休憩の時ね、なんか白物をやってんのね。その白物のやつの異物のやつ、あれ気になんだよな。0.5 多分 0.5 ミリ多分超えてると思うやつなんだよ多分。ちょっと大きいかなっていう感じ。なんかしかもその異物の量も茶色だから多分余計目立つし、あれダメだと思うんだよな。どうせ、それで仮にクレーム来たら、どうせ、僕がやりましたって言うだろうし。いやーマジで眠いわ眠い。一回横になるから、ちょっと眠すぎてマジ眠いわ。ちょっと一回横になっていい？ちょっと寝るわ。いやマジでね、ダメだ、眠すぎる。